宝塚にある無人販売のお花屋さんです。今日はママにバラを買いに来ました。バラ、ミニバラ、ちょうどいい大きさですね。花キリン、カレンデュラ、150円って安い。これもあのカレンデュラは手荒れとかに効くので、ハンドクリーム作ったりエキスを抽出していろんなことに使えるので、カレンデュラも便利です。傷とかね、手荒れとか、あと保湿効果もあるのでたくさん増やして、そういうコスメ作りに使うのもありだと思います。ノースポール、これ1個だけ残ってるのかわいそうだからこれも買って帰ろうかな。ノースポールと多分ミニバラ、ミニバラとこれもちっちゃくてかわいいね、花かんざし、花かそざしっていう花ですね。んだな、これやっぱり花かんざしだ花かんざし、これもかわいい、手まりみたいですね。お手まり、花キリン、エリカ、匂い椿、ちっちゃい椿、あんまり匂わないシクラメン、シクラメン600円ってめっちゃ安いと思う。へえ。でもママよくシクラメンはいただき物でもらうので、今日はバラにしようかな。こんなんも渋くていいんじゃないですか。いいんじゃないの。ポトスもね、あのいっぱい増えるし、お庭のある人はポトスも育てるの簡単だからいいと思います。桜草、ここもちっちゃい緑があるよ。これミントかな、これミントに見えるけどな、多分ミントじゃないですね。でも